こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。一から十まで。秋の田の、カリホの伊予の苫を荒み、我が衣では露に濡れつつ、天智天皇。春過ぎて、夏気にけらし白田えの、衣干す蝶天のかぐ山、持統天皇。足引きの山鳥の尾のしだりをの、長々しよう一人かもねん。柿の本ひとまろ。田子の裏に打ち入れてみれば白田えの、富士の高根に雪は降りつつ、山辺の赤人。奥山に、もみじ踏み分け泣くしかの、声聞く時ぞ秋は悲しき。サルマル台風。カササギの、渡せる橋に置く霜の、白木を見れば夜ぞ更けに蹴る。中納言やかもち。天の原、降り裂け見れば春日なる、三笠の山にいでし月かも。阿部の中丸。我が伊予は、都の辰巳しかぞ住む。よう宇治山と人は言うなり。貴賤奉仕。花の色は、移りにけりないたずらに、我が御代に降る眺めせしまに。小野の小町。これやこの、行くも帰るも別れては、知るも知らぬも会う坂の席。セミマル。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。11から20まで。綿の原、八十島かけてこぎいでぬと、人には告げよ、天の釣り船。三義高村。天津風。雲の通い地吹き閉じよ、乙女の姿、しばしとどめん。草上返上。つくばねの、峰よりおつる皆の川、恋ぞ積もりて淵となりぬる。養贅院。道の句の、忍ぶ文字ずり垂れゆえに、乱れ染めにし我ならなくに。河原の左大臣。君がため、春の野にいでて若菜摘む、我が衣でに雪は降りつつ。孝行天皇。
立ち別れ、稲葉の山の峰におうる、松とし聞かば、今帰りこん。中納言幸平。ちはやぶる、神よも聞かず、竜田川。からくれないに水くくるとは。在原の業平阿孫。住之江の岸によるなみよるさえや、夢の通いし一目よくらん。藤原の俊幸阿孫。なにわ方短き足の節の間も、泡でこの世をすぐしてよとや。伊勢。わびぬれば、今はた同じなにわなる、身を尽くしても合わんとぞ思う。元吉親王。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。21から30まで。今こんと、いいしばかりに長月の、有明の月を待ちいでつるかな。蘇生奉仕。吹くからに、秋の草木のしおるれば、むべ山風を嵐と遊覧。糞屋の安秀。月見れば、知事にものこそ悲しけれ、我が身一つの秋にはあらねど。大江の千里。この度は、ぬさもとりあえず田向山、もみじの錦、神のまにまに。関家。何しおわば、あう坂山のさねかずら、人に知られで来るよしもがな。三条の右大臣。小倉山、峰のもみじば心あらば、今ひとたびのみゆきまたなん。定心公。三日の原、湧きて流るる泉川、いつ三木とてか、小石かるらん。中納言兼助。山里は、冬ぞ寂しさ勝りける。人目も草も枯れぬと思えば。源の宗行阿孫。心あてに、おらばやおらん。初霜の、置き惑わせる白菊の花。大志高知の三つ根。有明の、つれなく見えし別れより、暁ばかり浮き者はなし。巫舞の忠峰。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。
31から40まで。朝ぼらけ、有明の月と見るまでに、吉野の里に触れる白雪。坂の上のこれのり。山側に風のかけたるしがらみは、流れもあえぬもみじなりけり。春道のつらき。久方の光のどけき春の日に、静心なく花の散る乱。木の友乗り。誰をかも知る人にせむ高砂の、松も昔のともならなくに。藤原の沖風。人はいさ、心も知らずふるさとは、花ぞ昔の花に匂いける。木の貫雪。夏の夜はまだ酔いながら明けぬるを、雲のいずこに月宿る乱。清原の深やぶ。白梅雨に風の吹きしく秋の野は、貫き止めぬ玉ぞ散りける。今夜の朝安。忘らるる、見よば思わず誓いてし、人の命の惜しくもあるかな。ウコン。朝自由の、おのの篠原忍ぶれど、あまりてなどか、人の恋しき。賛儀ひとし。忍ぶれど、色にいでにけり我が恋は、物や思うと人の問うまで。平の金森。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて購入です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家線。41から50まで。小石町、我が名はまだき、立ちにけり。人知れずこそ思い染めしか。身分のただみ。ちぎりきな、形見に袖を絞りつつ、末の松山波こさじとは。清原の元助。相見ての、後の心に比べれば、昔は物を思わざりけり。今中納言熱田だ。会うことの耐えてしなくはなかなかに、人をも身をも恨みざらまし。中納言浅田だ。哀れとも言うべき人は思おいで、身のいたずらになりぬべきかな。賢徳公。由良の戸を渡る船人火事を耐え、行方も知らぬ恋の道かな。
曽根の義忠。八重むぐら茂れる宿の寂しきに、人こそ見えね秋は気にけり。恵行法師。風を痛み祝うつ波の己のみ、砕けてものを思う頃かな。源の重行。三垣森、絵地の焚く日の夜は燃え、昼は消えつつものをこそ思え。大中富の吉野部阿尊。君がため、推しからざりし命さえ、長くもがなと思いけるかな。藤原の義孝。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。51から60まで。各戸田に、絵やは息吹の差しも草。さしも知らじな燃ゆる思いを。藤原の実方阿尊。明けぬれば狂るものとは知りながら、なお恨めしき朝ぼらけかな。藤原の道の部阿尊。嘆きつつ、一人ぬる夜のあくる間は、いかに久しきものとかは知る。右大将道綱の母。忘れじの、行く末までは固ければ、今日限りの命ともがな。義道三子の母。滝の音は耐えて久しくなりぬれど、なこそ流れてなお聞こえけれ。大納言金刀。あらざらんこの世のほかの思い出に、今ひとたびの追うこともがな。泉式部。巡り会いて、見しやそれともわかぬ間に、雲隠れにし夜はの月かな。紫式部。有馬山。稲の笹原風吹けば、いでそよ人を忘れやはする。第二の三味。安らわで寝なましものをさよ吹けて、傾くまでの月を見しかな。赤染め絵文。大江山、幾野の道の遠ければ、まだ踏みも見ず天の橋立て。古式部のないし。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。
藤原の定家線61から70まで。いにしえの奈良の都の八重桜、今日九重に匂いぬるかな。伊勢の大夫、世を込めて鳥の空音は測るとも、世に合う坂の席は許さじ。清少納言。今はただ思い絶えなんとばかりを、人づてならで言うよしもがな。左京の大夫道正。朝ぼらけ宇治の川切り絶え絶えに、現れ渡るせぜのあじろぎ。今中納言貞頼。恨みわび干さぬ袖だにあるものを、恋に口なんなこそ押しけれ。相模。もろともに哀れと思え山桜、花よりほかに知る人もなし。先の大僧正行尊。春の夜の夢ばかりなる玉倉に、飼いなくたたんなこそ惜しけれ。巣王のないし。心にも荒で浮世に流らえば、小石狩るべき弱の月かな。三条の院。嵐吹く三室の山のもみじ葉は、立田の川の錦なりけり。農院奉仕。寂しさに宿を立ち入れて眺むれば、いずこも同じ秋の夕暮れ。霊山奉仕。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家線。71から80まで。言うされば、門田の稲葉を訪れて、足のまろやに秋風ぞ吹く。大納言常信。音に聞く。高志の浜のあだ波は、掛け地や袖の濡れもこそすれ。有志内親王家の木。高砂の尾上の桜先にけり、富山の霞たたずも荒なん。今中納言正房。浮かりける人を発せの山おろしよ、激しかれとは祈らぬものを。源の年より阿孫。ちぎりを期し佐世保が露を命にて、哀れ今年の秋も忌ぬめり。藤原の元年。綿の原、こぎいでてみれば久方の、雲いにまごう、おきつ白波。お正寺二道、先の関白大乗大臣。
背を早み、岩にせかるる滝川の、割れても末に合わんとぞ思う。スト院。淡路島、通う千鳥の鳴く声に、幾夜目覚めぬ妻の関森。源の兼政。秋風に、たなびく雲の絶え間より、漏れいずる月の影のさやけさ。左京の大部秋助。長からん、心も知らず黒髪の、乱れて今朝は物をこそ思え。大剣門院の堀川。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。81から90まで。ホトトギス、泣きつる方を眺むれば、ただ有明の月ぞ残れる。五徳大寺の左大臣。思いわび、さても命はあるものを、雨季に耐えぬは涙なりけり。動員奉仕。世の中よ、道こそなかれ思いいる、山の奥にもしかぞなくなる。皇太后宮の大部春贅。ながらえば、またこの頃や忍ばれん、牛と見しよぞ今は恋しき。藤原の清助阿孫。世もすがら、物思う頃は明けやらで、寝屋の暇さえ連れなかりけり。春絵奉仕。嘆けとて、月夜は物を思わする。過去地顔なる我が涙かな。西行奉仕。村雨の、梅雨もまだ火ぬ薪の葉に、霧立ち昇る秋の夕暮れ。若蓮奉仕。なにわへの、秋の狩り根の人よゆえ、身を尽くしてや恋渡るべき。高家門院の別当。玉のおよ、耐えなば耐えね、ながらえば、忍ぶることの弱りもぞする。食し内心の、見せ場やな、おじまの雨の袖だにも、濡れにぞ濡れし、色は変わらず。陰譜門院の台風。こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて、公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。91から100まで。キリギリス、泣くや下夜の寒しろに、衣かたしき一人かもねん。故京極摂政、
先の太政大臣。我が袖は潮干に見えぬ沖の石の、人こそ知らね乾く間もなし。二条院の讃岐。世の中は常にもがもな渚こぐ、天のお舟の綱で悲しも。鎌倉の右大臣。三好野の山の秋風さよ吹けて、ふるさと寒く衣打つなり。三義正常。大けなく浮世の民に覆うかな、我が立つそまに墨染めの袖。先の大僧侶自演。花誘う嵐の庭の雪ならで、降りゆくものは我が身なりけり。入道先の大乗大臣。来ぬ人を待つ穂の裏の夕なぎに、厄や藻潮の身も焦がれつつ。権中納言定家。風そよぐ奈良の小川の夕暮れは、みそぎぞ夏の印なりける。寿任家隆。人も惜し人も恨めし味気なく、世を思うゆえに物を思う身は。言葉の因。桃式や古き軒場の忍ぶにも、なおあまりある昔なりけり。純徳院。百人一首、藤原の定家選。以上です。